の日立オートモティブシステムスケイン、トップ3が戻ってきます。そして4番手争いも激しい、4番手争いは順位が4番手ですね。さあ先頭から中須賀、おーっとこれは転倒した。さらに後ろが巻き込まれている。最初に転倒したのはこれはどうやら金山幸雄、さらに後ろからはチームグリーンの2台が巻き込まれています。うわー、激しくクラッシュしています。マシンには大きなダメージを負ってしまったんですが、ハイサイドで転倒したその金山なんですが、赤旗号傷だらけのそのレーシングスーツのままスペアバイクに乗って再スタート。いやー、まさに鉄人。